はい、皆さんこんにちは、大地モデルでございます。女子のりです。はい、今回はね、はい、プラモ帝国エンペラー、うん、エンペラー知ってますか？知らないです。プラモ帝国エンペラーですよ。すごいでしょ。はい、どこだ。プラモ教師郎ね。はい、はい、プラモ教師郎出てくる、うん、ね、倉田さんの同級生の方がやれた模型店、はい、エンペラーね、うん、エンペラーかどうかじゃないけどのまあチームですね、はい、プラモシミュレーションチーム、うん、が多分プラモ帝国エンペラーだと思うんですけどね、はい、ね、今日はプラモ帝国がエンペラーの3人が相手だ、うん、畜生3対1なんてって京田四郎君も言ってます、はい、漫画はちょっとね、あの判決の関係あるのあまり見せれませんけどもね、はい、のリックドム、はい、足立博士君のリックドムエンペラーのチーム員、うん、足立博士君の、はい、この時しか出なかったんじゃないか山根くんはねよく出るんですけどね、はい、チームリーダーの山根くんはよく出るんですけども、はい、足立博士君はこの時しか出てないような気がします。のリックドン、はい、をね、なんとなくパチ組みしていこうかと、うん、足立くんのリックドームではないんですけどもね、本当はねリックドームね、この前視聴者さん前々さんにいただきましたので、はい、ありがとうございます。はい、バンダイ、赤のバンダイいただきましたので、うん、作っていこうかなと思うんですけども、はい、確かですね、キューキッとのこのドム144分の1っていうのはリックドムしか出てなくて、うん、ドムとリックドム併用だったような気がするんですが、うん、ちょっとうろ覚えなので、まあ、ここ宇宙専用って書いてますよね、リックドムなんで、はい、書いてたよね、なんかどっかに書いてたような気がします。早速開けてみましょうか。はい、オープン。はい、黒いコプラみたい。キューキットっていうとね、こうやってビニール入ってないやつも多いですね。うん、2枚入ってますよ。はい、説明書の方こんな感じ。1枚もの。ドムを作った記憶がないんですが、はい、このキューキットの、うん、はあ、まあとりあえずねこんな感じね、はい、作っていきますか。はい、まあ、お父様お母様へって書いてますね塗装するときは接着剤を使うとき、まあ、最近だと使用するときって書いてますけどね、火器のことを守って正しく使うようお子様にご指導をお願いしますと、はい、最近だとお願いいたしますと書いてますね、うん、はい、ここら辺ね、まあプラモデルっていうのを子供がねようやく手に取り始めたような時、うん、はい、だったような気がします。はい、ね、で水性塗料をおすすめしますよ、うん、ね、まあ、溶剤、ね、シンナーとか、はい、まあ、体に悪いんじゃないかって言われた時代なので、うん、はい、手足関節部、ここね重要ですよ、アップしましょうか、注意しんでね、はい、手足関節部自由に稼働って書いてます。そこら辺をちょっと検証していきましょうか自由に稼働、自由に稼働するかどうかを検証動画となっておりますよね、はい、で足立くんのドム、はい、みたいな感じでね、うん、まあ、足立くんのドムがどうなったかっていうのね、うん、まあ、パチ組み終わってからお伝えしたいと思います、はい、ではね、パチ組み完了までスキップいたします。はい、パチ組み終わりました。はい、関節自由自在ということで、自由自在うん、あ、うん、ね、まあ、分かりきってたことでね、最近の一時に比べるとやはりねキューキットなので、うん、まあちょっと動きの範囲が狭い、はい、ただこの当時としては自由自在だったということでね、はい、まあいいキットなんじゃないかなと思います、はい、ただね欠点があります。欠点なんでしょう、なんだろう。プラモシミュレーションでね少しだけ抜粋してね、はい、やりますと、まあ小岩くんがゲルググ、はい、ね、量産型144分の1、そして山根くんが144分の1のシャーセンをゲルググ、はい、
で、京城くんは100分の1のガンキャノンということで、ねうん戦うんですけども、いっちゃん最初にやられます、この足立くんのね、ディクソンの。こうまいことね、こうね、アンテナだけこうバズーカで打ったりとかね、すごいテクニックなんですけどね、はい、これは足立くんですね、うんうん、あの小学生の割にちょっと人相が悪いけどね、はい、で、すっごい連射するんですよ、はい、バズーカをこの中でビョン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 って手首外れます。あらまー、まずまず手首外れます。これはで、いけねやつを見失ってしまったと、うん、後ろに立ってます。ガンキャノン100分の1なんででっかいんですね、はい、で、こうドーンとうわーいきなりやります、はい、これ範囲なんでしょう。手首の関節、いえ首が動かないことですね。回らない、首が回らないですね。あで後に、はい、なんか改良したやつで出てきたのがこの足立くんだったかどうかちょっと覚えてないんですけど、はい、あの後になんか出てきます。改良したね、首回るようにしたみたいなね、はい、あとまあついでに言うとゲルググね、はい、ゲルググもあのキットの弱点でやられます。はい、はい、あれ違ったそうね、ゲルググ144分の1の弱点は腕が上に上がらないことだ50肩とか50肩顔より上に上がらない、はい、いやもう体ごと大きいぐらいしかないかなってちょっと思ったんですけどね、うん、子供ながらにね、うん、はい、でまあ、山根君のやつはこう、うん、モーターライズされてて腕がぐるぐる回ると、うん、すごいすごいでしょすごい必要以上に回ってる、うん、ビームライフルも弾くほうね、はい、で山根君がやられたのも、はい、キットの弱点使われております。あれ腕は回らない、はい、腰回りすぎて腰外れたそっちか回転にこだわりすぎてね、ナショナルの電池なんでしょうねこれね、あ、はい、ハイパワーな感じだね、はい、ということで、こんな感じでコアチェンジオン、ね、大体よく、うん、コアファイターを変形させるとき、はい、コアチェンジっていうのがここから来てるんですね、はい、で、まあゴールしたら先にゴールした方が勝ちみたいな、はい、先というかエンペラーがその京城くんの航路行く先を邪魔して、うん、はい、まあ京城くんが3対1なんでね、うん、そこまで行けばゴールすれば勝ちということでね、はい、ださしかし無事と言えるかね、そのキャノンでって、ね、ものすごくこのねこいつねもうね、何なんですかその人、引率ですか、眼鏡かけててね、頭ちょっとてっぺん薄いんですよ、うん、ね、ちょっと今見ると川口名人似てますよ ね、この時の川口名人は若かったので、はい、うん、こんな感じじゃなかったんですけど、はい、この大和光一さんかな、はい、うん、もう未来を予見してたのかな、すごいですね、はい、でまあここね、こんな感じで、まあ、太陽模型というところね、うん、そういうところの対決は、はい、キューキッドのガンプラの弱点をついて京城くんが勝ったという知識の勝利ということでね、うん、はい、すごくこうまあ知識っていうのが役立つんだなっていうのね、そうですね、プラモシミュレーションで役立つんだなっていうのを大輝が勉強して学びましたので、うん、大輝はガンプラのモビルスーツの性能がっていうよりはガンプラの性能がっていう感じでねプラモデル作ってるのはそういうことでございました、はい、で、このリックドーム、うちのね最近模型店のオーナーしております、はい、うちの店長のチャンネルを新しく作っております、はい、カタカナで店長の
がひらがな、はい、模型部屋漢字、うん、そしてスペースチャンネルカタカナでチャンネルスペース TV カッコ笑いカッコ閉じというね、チャンネルを作っております、はい、旧キットをね作って、改造しないで、うん、塗装して仕上げていこうというチャンネルでございますのでね、ノーマルキット、うん、懐かしいキット、はい、お好きな方はぜひチャンネル登録してみていただければと。でこのリクドムの続きはそちらの店長の模型部屋、うん、チャンネル TV の方でカッコ笑いの方で、ねはい完成させますのでぜひ、見ていただけたらなと思います、はい、それではこの動画面白いと思いましたらグッドボタンチャンネル登録ツイッターの方よろしければね D の模型研究所というルビリさんと一緒にやってるチャンネルもございますので、はい、そちらも見て楽しんでいただければなと思います、はい、お願いします。それではさよなら。さようなら。